こんにちは、ごま八のごまこと川辺真由美です。はい、今日は何をご紹介するかというと、なんか最近お気に入りグッズご紹介コーナーになってしまいましたが、今日ご紹介したいのはですね、実は私最近アウトドアにちょっと凝っておりまして、アウトドアグッズですね。キャンプに行ってテント、一人じゃない、ソロキャンプじゃないんですけどね、なんかいいなと思いまして、でそこで最近買ったものの中でいざ使ったらすごい良かったなと思うのがありましたのでご紹介します。はい、それはですね、一つはランプ、一つはこれ何ですか、アルポットですね。これは楽天でどうしてもこうテントを買ったんですけど、テントの中が真っ暗だったんで、なんか電気つけたいな、でもなんか本格的なものだとあれなんで、ちょっとなんか手軽なのないかなと思って、で電池とか入れると重いしなと思ったら、これは、太陽光でできるね、押したらピッピッと、でここ太陽光で、でしかも電池がなかったらここをぐるぐる回すとこれが電池になるということと、あとはもちろん電池もできますし USB で充電もできるという便利ものです。でこれはただ単にそのしょっちゅうキャンプに行くわけじゃないですけれども、防災グッズとしてもですねいいなと思ってちょっと気に入ってます。お値段は確かね3000円はしなかったと思います。とにかく楽天で今一番売れてるということでしたね。はい、はい、でもう一つがですね、寒い時にお湯があるといいなと思って、ちょっと電だからといって、まあこれ防災的なものも考えると電気も何にも使えない時にお湯を沸かせるようにということで、いろいろ調べたらこのアルポットというこれ大木製作所さんでしたっけ、なんかそういうところが作ってる昔ながらのもうもので定番だそうですね、アルポット。はい、これでですね 800cc のお湯が沸かせて、しかも、ご飯も炊けたりラーメンもできたりするそうですね。でこれ火が見えないじゃないですか、よくあるのがね、火をバッと出てボーッとって、そしたらこう風が吹いたら火が消えたりとか、昔三瓶山でスノーシューというのやったことあるんです。要は洋風のこう何て言うんですよ、雪を踏む時に雪にこう落ちないようにするちょっとこう広べたいようなやつで、スノーシューすごく楽しかったんですが、それでですね、その時に雪の中で料理を作ろうということで何時間も火が沸かなかったことがあった、ちょっと悲しい思い出がありまして、でなんかどんなに寒くてもどんなに過酷でもお湯が沸くといいなと思いまして、でこれを今回見つけたので買いました。ここピッとやるとシュッとできます。はい、この間海に行ったんで砂がついてますね。はい、でここが、要はアルコールランプなんですね。でこれにまだ入ってる、あれ入ってないかな、チャッカマン、よいしょ、よいしょ、お水をですねこれぐらい、ちょっとコーヒーを入れてみますね、ペロ、はい、沸いてる、沸いてます。でもこれ大丈夫かな、ちょっと湯気がいいね、よいしょ、ちょっとアルコールちょっと出しましょう、よいしょ、はい、ではアルコールを入れますね。これは普通に薬局で売ってる燃料用アルコールですね。はいはいはい、なんかこれ買う前はちょっと怖かったんですよ。でも実際に使ってみたらすごく私のような気の弱い
高齢の女性でもすごく全然平気です。ベロね、はいはい、これで多分数分で沸くかと思います。じゃあ数分お待ちください。何やってんの、サニーちゃん。あ、あ、サニー、何やってんの。ダメでしょ、サニー。ちょっと、はい、2分ほど経ちました本当に2分かな3分かな。はい、沸騰してきましたね。はい、ということでこのお湯でコーヒーを入れたいと思います。ういふう、昔よく子供の頃アルコールランプで斜めからシュッとやりますね。はい、お湯が沸騰してまして、あとはもうこれをキュッキュッキュッとちゃんと締めればこぼれることはありません。はい、そしてこれをまたちょいと戻せば便利ですね。はい、防災にもいいかと思います。はい、それでは今日はこれでコーヒーを入れて飲みたいと思います。はい、蓋を取って一瞬、あちっこれちょっと私の失敗でね、大丈夫です。はい、これお家の中だとそれほどありがたみがないのですが、この季節寒い外にいますと本当に一杯のお湯がですね、本当に何千円何万円の価値があるように思います。本当にありがたかったですね。寒かった、寒い時のお湯おすすめです。これお店によっていろいろ違いますが、だいたい8000円とか9000円とか、はい、コーヒー1杯分をこれで作ってました。はい、はい、以上です。ご飯も作れるそうです。はい、それでは砂だらけに、はい、3時のティータイムいただきます。これもこれで300円ぐらいですから、これだけあれば相当お湯を沸かせます。あー、美味しい。海岸にいる感じですね。本当に年を取っても
幸せな楽しいことばっかりです。意外と若い頃は年を取るとなんかちょっと見た目もねえちょっと変でしょ、見た目も老いるし体も老いるし頭も老いるしと思ったら意外と頭は老いないんです。他はもちろんボロボロになりますが、ここだけは意外とピカピカなんですね。これも年を取って高齢になって分かりました。見た目はおばあさんでも心の中身は多分、まあ、うちの夫は私のことを2歳8ヶ月と言いますが、まあ正式な年齢は分かりませんが、気持ちは昔と全く変わらない。でも見た目だけどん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 おばあさんになっていくんですね、はい、ということでこれからもワクワクドキドキする人生を送っていきたいと思います。ありがとうございます。